ホラー話、なんかあるかの？今日も始めていくぞ。今回のラインナップはこんな感じだ。ちょっと、不穏な感じ？早速確認しよう。私が20代後半の時に経験した話。バイト先で知り合った同僚と意気投合し、よく一緒に遊んでいました。数ヶ月後、同僚がふるさとに戻ることになり、バイト最終日に聞いた話。幼少期の頃、両親が離婚し、母方の実家で過ごすことになったそうです。離婚の原因が、父親の浮気。父親は、一度きりとはいえ浮気をしてしまったことを後悔し、母親に謝罪したが夫婦関係は修復せず、半ば強引に別れた。数年後、父親は亡くなったと母親から教えてもらいました。詳細は教えてくれませんでした。父親の思い出として、父親はよく遊んでくれて、優しい父親だったと同僚は語っていました。母方の祖父母との生活にも慣れ、不自由なく過ごして、高校卒業後に関東で就職も決まり、上京してきました。上京する前に色々と持っていくものを整理していた時に母親が、私の寝室のテレビ、持っていきな。まあ、せっかくだから持っていくか。と母親の使っていたテレビを持っていくことにしました。あのテレビ、使ってたのかな？いつも布をかぶせてたような。まあ、いいや、数日後、引っ越しも終わり、家具の配置もある程度決まって、これからの生活に期待を膨らませていました。その時、少し視線を感じた気がした。その後、生活に徐々に慣れ、友人や彼女もでき、充実した時間を過ごしていた。そんなある日、友人が泊まりに来た時のこと。そろそろ寝ようかとなったので、友人の布団を敷き、テレビを消し、トイレに行って戻ってきたら友人が、気のせいか。とぼそっと言ったのが聞こえた。特に気にすることもなく、就寝しました。数日後、彼女が遊びに来ました。テレビを消し、戸締まりを確認し、リビングに戻ると、何か、見られてる気がする。と彼女が少し怯えた表情で言ってきました。彼女を怖がらせないように、わざと明るく振る舞いました。二人でベッドに入り、電気を消し、彼女の寝息を聞きながら、前にも、友達が同じようなこと言ってたな。と思い、暗闇の中、テレビを見ましたが、特に変わった様子はありませんでした。その後、仕事が忙しくなり、帰宅後すぐに入浴し就寝という生活が続いていました。ある休日、外出することもなく一日中寝て、明日からまた仕事か。だるいなぁ。考えていました。そろそろ寝るかと思い、目を閉じて、上半身を伸ばして、前を向き、息をふーっと吐いた瞬間。体が固まり動けなくなりました。目の前の消えてるテレビ画面に、自分の顔が映ってるのを見た瞬間でした。テレビ画面に映っている自分の目と目があって、そこから視線を外せなくなりました。見つめ合ってる目が、自分の目じゃない。誰？怖い、体が動かない。声も出ない。そんな状況が数十秒続いて一瞬。瞬きをした瞬間に体が動くようになり、テレビ画面に映っていた誰かの目も消えていました。その後は、テレビ画面を見ないようにタオルで隠していました。数日間、テレビをつけない期間が続き、あの目、どこかで、と思ったので思い出してみると、父さんの目元に、小さい頃に見た目元に似ていると気づきました。父さんは、今でも見守ってくれてるんだ、と思いながら生活を送ることにしました。ある日、仕事の失敗から落ち込み、精神的に参っていた時、父さんに会えるかな、と思い、何も映ってないテレビ画面を見つめ始めました。数分、数十分、どれくらい見ていたかわからない。何やってんだ、俺は、と思い、力が抜けた瞬間。あ、自分の目じゃない。父さん、また誰かの目と目が合い、動けなくなっている。以前に見た時と違い、怖さは不思議とない。久々に父親と会えて少し嬉しい。そんなことを考えながら安堵してると。目元、鼻、
口と徐々に顔が見えてきて、その時に気がついた。違う。見守ってたんじゃない。と思った瞬間、裏切ったな。と潰れた声が、耳元で聞こえた。すぐに部屋を飛び出して、逃げ出したという。同僚が、にゃーな、元気でな。と言い残し、出て行きました。私は最後の話をしてるのに、途中から、なんで？意味わかんねえ。こんなことばかり考えていました。1ヶ月ほど前に、そのテレビを譲り受け。今は私の部屋にあるからだ。道理で、何か視線を感じてるわけだ。見守ってくれてると思って、安心してたんだけどな。耳元で激しい呪詛の言葉を囁かれて、恐怖のあまり逃げ出すことになった。同僚さんのお母さん、ちょっと怖いね。テレビの元の所有者で、常に布をかぶせていた。つまりは全て知っていたんだ。今は語り手さんが危険だね。最悪のバトンタッチを受けたテレビ所有者だからな。このサイトで紹介しようと、周りの人から怖い話を聞き回った中で一つ、真面目な元上司から聞いた話をさせていただきます。話をしてくれた人はすでに、定年、再雇用も済ませて退職している方ですが、私の職場で働く前は別の職場で働いていたらしく、その時のお話です。元上司、というのもあれなので、A さんとします。聞いた話をなるべくそのままお伝えしたいので、ところどころ悲観のような書き方になってしまいますがご了承ください。前置きが長くなりましたが、A さんが働いていたのは九州で、海に近いこともあり職場に釣り仲間がたくさんいました。その中の一人、S さんは特に大の釣り好きで、免許、小型船舶おとり個人で船も待ち暇さえあれば、大量の魚を釣ってきました。仕事よりも釣りに熱心な、気さくな方だったようです。そんな S さんに、ある日曜日 A さんは、魚をお裾分けしてもらったそうです。大きめのアジやら荒かぶ、カサゴ、やらだったので、その日のうちに美味しくいただいたと言っていました。時々そういったお裾分けがあったそうです。羨ましい。その次の日、仕事が始まる頃に A さんの上司が、ちょっと話がある。と職場のみんなを集めました。話というのは、S さんが脳の病気で倒れ、帰らぬ人となったというものでした。日曜日、S さんは A さんに魚をお裾分けしたまさにその後、家に帰るまでの短いキロの途中で倒れ、病院に運ばれたがそのまま亡くなってしまったそうです。S さんに会社で会ったらお礼をと、果物を持ってきていた A さんは心底驚きました。前日、魚をくれた時にはな、本当に普通に元気そうにしとったんよ。と寂しそうに話していました。職場のみんなも急なことで動揺しており、その日は S さんの話題で持ちきりだったとのことです。次の日も、未だにショックではあったが、仕事はこなさなければならないので、A さん含め、職場のみんなでいつも通りの仕事に集中していたのですが、夕方頃、ガラッと職場のドアを開けて人が入ってきました。入ってきたのは S さんでした。その場にいた全員見ていたようです。唖然としながらも S さんの方を見ていると、S さんは周りを見回し、ペコッと頭を下げてそのまま部屋を出たそうです。A さんはその後すぐに部屋の外を見ましたが、すでに誰もいませんでした。驚きながらも、嫌な雰囲気も感じず、むしろ最後に挨拶に来てくれたように感じて、こういうこともあるんだね。とか、天国行ってまで職場のこと考えてるんだな。とか職場のみんなで談笑していました。A さんはこの話を私にするときに、ご高難かな？ S さんの後ろは真っ白に見えたとよ。と言っていたのを覚えています。怖いというより不思議な話って感じだなぁ。と思っていたのですが、一呼吸置いて、A さんはこう言いました。怖い話ってのは、ここからなんよ。その場には10人ほどいたらしく、そのほぼ全員が、いつもと変わらないがどこか尊さを感じるような様子の、
S さんの姿を見ていたのですが、一人だけ、違うものが見えていたそうです。その一人の同僚から聞いた話では、ガラッと突然入ってきた S さんは、生前と変わらぬ S さんの姿だったそうなのですが、入ってきてからしばらく映像を止めたかのように、動かなかったそうです。その姿を呆然と見ていると、ゆっくりと、S さんの手が動き、自らの首を絞める形になりました。徐々に S さんの顔は赤紫色に変わり、うっ血したような色になっていきます。同僚は怖くて仕方なかったが目を離せませんでした。そして、赤紫から青黒くなり、白い目だけが浮かび上がるような顔で同僚の方をじっと見ながら、後方に吸い込まれるように消えていったそうです。後からそれ聞いた時は、ゾッとした。と、A さんは静かに語りました。同僚の方は別に S さんと仲が悪いとか、揉め事があったとかは一切ないそうです。S さんは自殺したわけでもありません。理由のわからない、ただただ不可解な話でした。A さんにその話をした同僚の方は、最後にボソッと、天国に行った人の姿とは思えん。と言ったそうです。安らかに旅立っていったと思いたいですが、最後のその一言が印象的で怖かったです。全員が同じ部屋でその姿を見ていたが、たった一人の同僚にだけは、全く異なる最悪の光景が見えていたのが本質だ。どうしてそんな違いが生まれたの？霊魂が天国へ向かう幸福な側面と、肉体が感じた窒息の苦しみという影の側面。波長が合いすぎて、例外的に後者になったんだ。揉め事もなかったのにね。そんな姿を見せられるなんて、理不尽で怖すぎるよ。死者のエネルギーは事実だけを投影するからな。まず、このバイトのことはあまり詳しく話せません。話すと大勢の人に迷惑がかかるかもしれないからです。ただし、名誉のために言っておくと、反社会的なバイトではありません。世の中にはグレーゾーンな仕事がたくさんあって、僕のバイトもその一つだということです。そんなグレーな仕事に僕はもう10年以上勤め、バイトリーダー的な存在となっているのですが、本当はもうこんなおかしなバイトはやめたいのです。でも、怖くてそれができないのです。最初にこのバイトに就いた時、僕の部署には先輩が2人おりました。1人は正社員崩れの50代後半の男性。もう1人は老後の人生を歩んでいる70代のおじいちゃんです。僕はバイトとはいえ、一生懸命にこの2人から仕事を教わり、あっという間に仕事を覚えていきました。ある日、50代男性が社長室に呼び出され、首を宣告されていました。その時の騒ぎたるや、社長室から2人の怒鳴り声が響き渡り、内容も丸聞こえで結構な騒動になりました。要は正社員並みの給料をもらいながら技術的なレベルも低く、バイトと同じ仕事しかできない彼を、会社は早くクビにしたかったのです。なんのことはない、僕は最初から彼の代わりに、安い人件費でよく働く要員として雇われたというわけです。彼は社長室で自分が能力がないのを認めつつ、クビになったら、もう食っていけないからクビにしないでくれと哀願していました。でも結局クビになり、しばらくして社員たちの間で、彼が自殺したという話が広まっていました。僕はいたたまれなくなりました。彼がクビになったのはまるで僕の責任のような気がしたからです。そしてまたしばらくして、今度は70代のおじいちゃんもクビになりました。結局僕は2人の仕事を1人で全部こなすことになりました。会社側からすれば、2人分の仕事を1人の賃金でできるのですから。助かったとは思います。しかしそれからまたしばらくして、このおじいちゃんも亡くなったと。社員の方から聞かせられました。病死だったらしいです。その後、仕事自体は順調で、景気も回復してきたこともあって、僕の下にもう一人バイトを雇うことが決まりました。雇われてきた彼女は、少し太めでパンクロックが好きな人でしたが、不器用で、怪我をすることも多く、結局彼女はバイトを辞めることになりました。その彼女が交通事故で死んだというニュースが流れてきました。
横断歩道を渡っている時に信号無視の車にはねられたそうです。彼女は携帯を見ながら歩いていて、暴走車に気づくのが遅れたという話でした。まだ若いのにかわいそうだと思いつつ、仕事でも注意力不足で怪我をよくした彼女を思い出し、いつかはこうなる運命だったのかな、なんて思っていました。次に僕の部下になったのは、なんと正社員の新入社員の女の子でした。バイトがなかなか決まらなかったこともあり、新入社員の中でも出来の悪かった子を僕の下につかせ、基礎的な部分から仕込み直すという意図があったようです。新入社員で入社したのに、バイトの僕の下につけられたのが気に食わなかったのか。彼女の態度はやる気もなく、つっけんどんで、仕事を教える僕に反抗的でした。でもある日、そんな生暗な態度で仕事をしているせいか、彼女は指先を機械にぶつけて切る怪我をしてしまいました。僕は急いで彼女の傷口を流水で洗い流し、消毒して傷口に絆創膏を貼ってやりました。それからというもの、態度がコロッと変わって、僕に甘えてくるようになりました。仕事もよく言うことを聞くようになり、やれやれと思っていたのですが、それから1年もしないうちに彼女はクビとなってしまいました。結局のところ、正社員として雇っているのに、いつまで経ってもレベルが上がらず、バイトみたいな仕事しかできないから、ということなのでしょう。彼女は田舎に帰って別の仕事に就いたものの、仕事上の事故が元で亡くなってしまいました。一時は自分に甘えてきたこともある女の子が死んだのですから、かなりのショックを覚えました。そして、この仕事を辞めていった人たちの死が多すぎるのではないかと、今更ながらにだんだん気づき始めていました。次にバイトに来た男性は、辞めてからひき逃げ事件に遭って亡くなりました。会社上空をヘリが飛び交い、目撃者を探しています。次にバイトになったのはまた新入社員で、その年は新入社員をたくさん取りすぎたようで、二人の男女が僕の下につきましたが、なかなかのイケメンの彼とすごく可愛い彼女は、すぐに意気投合して結婚してしまい、会社を辞めて田舎に引っ越すこととなりました。結婚式の余韻も冷めやらぬうちに、二人は新居の火事で亡くなってしまいました。信じたくない気持ちでここまで来てしまいましたが、僕がこのバイトを始めて約10年。この間にバイトを辞めて亡くなったのが7人。これは一体どういうことなんでしょう。もうこんな仕事したくはないのですが、辞めたら次は僕の番なのではないでしょうか。僕は一体どうしたらよいのでしょう。ふと考えて思いついたのが、僕が入社して一番最初にクビにされた50代後半の男性のことです。バイトを辞めて死んでいった方たちの中で、唯一彼だけが自殺。つまり、この会社に強い怨念を抱いて死んだと考えられます。彼の供養をすれば、ワンチャン助かる可能性があるのでしょうか？でも、今となっては彼の詳しい履歴を知っている人もいないとかで、何をどうすればよいのかもわかりません。ああ、もっと早くに気づいていれば、まだ手がかりがあったかもしれないのに、誰か、いい方法を知っていたら教えてください。10年って結構長いとは思うんだけど、その間に7人も、さすがに、偶然のレベルを超えてるよ。最初にクビになってて男性の怨念が、完全に定着しているな。クビにしたのは社長なのに、なんで辞めたバイトの人たちばかりが狙われるの？自分の代わりに安く使われる人間だからだろうか。ポジションを奪った後釜の人間が、職場を離れて幸せになる瞬間を狙うんだ。語り手さんが辞めちゃったら、狙われるかもしれないの。他人の体験談だと思って聞いていた話が、気づけば自分のすぐ後ろまで迫ってきてたね。階段を聞くということは、その呪いの因果に、自ら足を踏み入れることでもあるからな。適度な距離感でいたいね。それじゃ、今回の活動はここまで。気をつけて帰ってねー。